はい、皆様こんばんは。本日は2020年4月16日熊本よりお送りいたしております。ご清聴いただきどうもありがとうございます。はい、ちょっとですね、ぼーっとしてる間に、あ、まず一言ちょっとお詫びを。昨日ですね、ちょっと私 VPN バーチャルプライベートネットワークですから、でクリニックの方に繋いでいてですね、実はパソコンを、でそれを忘れたまま通信していたために、この配信がですね、私のネットからクリニックに行って、クリニックに行って、そこから遅い回線でつながってたので、まあ、両方全部光なんですけどね、ちょっとネットが重くなるとどうも切れてしまったようで、3回も切れ2回も切れてしまい大変失礼いたしました。あとですね、緊急事態宣言が出ました。もう泥縄もいいところでですね、はい、そうです、泥縄もいいところで、ちょっとね、ま、もう末期症状というか、大体7都道府県というのはダメだと思うんですよ。っていうのは、例えばパチンコ店がね、茨城県のパチンコ店は開いてるらしいんですよ。でそれはなぜかというと、東京と千葉のパチンコ店が塞がっているから、それじゃ困るということでですね、茨城に押しかけているわけですよ。でも茨城の方は普通の住民は嫌ですよ、もちろん。今日は頭から、あ、ありがとうございます。だって東京の人が来たら嫌でしょ、今。東京ナンバーみたいな。もし大変失礼とは思うんですけど、東京の方が茨城より多分密度多いと思う。で、そういう状況になるとですね、もう拡散する一方なわけで、それやるなら全国一斉にやらないとですね、逃げていっちゃうからですね。だから、もうちょっと、妊婦さんが特にかわいそうでね、かわいそうっていうか、もともと何もなくても大変じゃないですか、妊娠してたらね。それがこの状況になってね、里帰り出産も断られるような状況になって、もうね、どうしたらいいのか私もわからない。で、東京がいよいよですね、ようやく医師会が立ち上がって保健所外しを始めました。これ非常にいいことだと思うんですよね。ところが熊本は相変わらず医師会が保健所の下にくっついててですね、ちょっと今日も緊急のファックスで、2時間ほど手伝ってもらえないかみたいなね、ファックスが来たんですけど、いやちょっと真っ平ごめんだなって、もう大体価格自体もですね、ちょっと医師の相場からすると安いやつで、しかも交通費なしね、休業保障なし、感染したら面倒見てやるぐらいの話ですね。これで、よう医師会も受けたよなと思って、もう少し断ってくれよと思うんですよね。あと、韓国式のね、ボックスなら私も行こうと思うんですよ。あれはもうほとんどリスクないと思うし、あれを駐車場でやってくれればね、リスクないですけど、なんと保健所の4階でやるっていうんですよ。屋内でしょ、もちろん。窓開けてるにしても仮に。屋内でそんなこと20人ぐらい取ったらさ、誰か感染してたら、空中に漂ってるから、そこでいくら防護服しててもですよ、感染しますよね。じゃあ何考えてんのかな。うん、韓国のボックスいいですよね。あんなのでも日本なら作れると思うんだよね、簡単にね。外にテント張り、いや外に、赤紙っていうほどはないです、拒否しますけどね私。インドはダメ、どこだっけ、さっきツイートしてたんですけど、どこだったっけ、神奈川だっけ、練馬区だっけ、ちょっと忘れちゃった、忘れた。インドアのね、4階でするってもうちょっとなめとんのかお前は。って駐車場ならまだわかるけど、もうボックスにしてそこの中に椅子置いてさ、やるならまあやりますよ。もうね、いやしかも保健所の下についてる限り私は協力しないですよね、医師会が動いて独自に出せるならいいけど、保健所の下に下請けみたいなことはダメだと、なんて誰も言わないのかな、まあ、幹部がダメなんでしょう。私も幹部じゃないんだけどね、全然。
いろいろいっぱい書いたんですけどね、やっぱどうも医師会が一番危機感がないって。まあ大体医師のね、あの感染症専門医と称してる人も検査するなって言ったりとかですよ、サッカーしろとかですよ、めちゃくちゃだもんね、軽症者、そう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 、ホテルだけでは部屋が足りない、そうですよね。で結局一人10万になっちゃったでしょ。これ検査が1万数千円だったんですよ。だから一番最初に全員やる検査を全員するつもりで始めてればこんなことにはなってないはずなんだよ。2月か3月にね、2月の頭ぐらいから全員やるつもりで、もうちょっとでも熱があったら あそこ行けみたいな感じにしてみんなでガッと抑えてれば、こんなねここまでしなくてよかったと思うんですよね。それと同時にあのクラスター解析ね、いや、まあ、韓国と同じですよ。そしたらねここまでひどいことにならなかったと思うんですよね。うん、そうそう、私もそんなのみんな反対、医師がダメ、あの検査したらダメって言ったら7割しかないからねダメだとかね、結構下り顔でみんな言ってたもんな、ガイラガラです。そうなのよ。でね、新しく作ったとこはね辛いんだよね、借金があるところ、借金は返さないといけないからですね、病院も厳しいんだよね、外来。ちょっとね私怒りに震えてるんですけどね。あとあの陰圧式1泊2日で12万とかっていうのは高すぎるとかっていうツイートがあってですねいやいや1泊2日で12万でしょ、ビジネスホテルで1万円ぐらいするじゃないですか。それに医師と看護師がついて、しかも綺麗に掃除がついて、あのまあ食事は大した金額じゃないけれども、あの酸素の吸入とか全部ついてるわけでしょ。それで12万で高いって言われたらね、それ成り立たないよ医療がね。アメリカなら数百万取られると思います、絶対。プラスター追跡班、今朝のポエムなんですか、自己負担は3割でしょうね普通、だから3万6000円ぐらいでしょ。だからね、5000円ぐらいで済むと思う方が間違いだと思うんだな、私は悪いけど。あなたのお金はいくらかみたいなね、命の価値はね、人生まさかだらけみんなよく見てるな。自己負担っていくら、2、3割ですよね、1割かさ。消防署の職員、疑問が多い、なんだろうこれ。もうなんかリンクが開かないもんな。もうさ、だからその遊びだからクラスター解析、いや面白いですよ。安心はいらない、必要なのは安全だけ。事実に基づき安心を要求する隠蔽ごまかしは一緒、皮肉にもすぐよって情報、いやだから検査すりゃいいんじゃないの先生検査すればいいじゃん、検査させないからこんなことになってるんでしょう。もう そうね、これひどいね。4月6日の当直で発熱したのは4月7日で、これ6日からやってるもんね。これ絶対ダメなんだよね、全員しないとね。だからね、保健所じゃ知らないから勉強しなくてさ、20年前の PCR の機械と10年前のハリソンの教科書を使って今最新のコロナ肺炎に立ち向かってるわけでしょ。で臨床医だったら教科書に違う、合ってなかったら自分の知識変えて教科書に合わせないんだよね。でも保健所っていうのは教科書に合わせようとするから、もう全部ゴテゴテで、世の中変わってもまだ教科書が正しいって言ってる人ばっかりだからですね、それじゃあダメだよと思うんですけどね。まあちょっと東京と医師会にちょっと、でも本当の数字だったらパニックになるとか言ってストップするかもしれんね、政府がね。東京なんか世界の東京なんだからさ、あの PCR の機械なんか最新鋭の6000、あのなんだっけ、コパスか、コパス8800とかいうのも絶対数台あるはずなんだよね。あれ8000ものすごい数が
できたと思うんですよね。3000ぐらいできたんじゃないかな、1台の。いくらだったっけ、ちょっと忘れちゃった。コパスか、コパス8800、4000件ですよ、1日ね。これ10台あるというか、多分東京には2台あるはずだから、それだけで1日8000件できんじゃんね。いや絶対おかしいよね。もう私一人で怒ってるだけなんですけどね。医師会にも言ったしな、もう保健所外してやれと。もう保健所長って一応医師になってるんですけど、医師で保健所長になりたい人なんかいないからですね、もう医師の要件が外れたらしいんですけど、そもそも臨床してないしで何十年も保健所にいるからね、もう無理なんで最初から。そんなのみんな分かってるのにね、なんで保健所長人がその検査を権限も見るの持つのかと思うんですよ。でしかもね、なんか無料だからね、確か手形も猶予期間、借金もそうなる。あそうですか、茨城。そうひどいね、いつもパニックの一番パニック。あそうそう、 CDC 作る前に保健所のアップ、まあ、保健所いんねん今のまんまで、今のまんまでいいって。もうアップデートしたらもうお金かけりゃかけるだけダメですよ、役人のところはね。検査拒否率 97%、 今の10倍から15倍出るでしょうね。原発環境省に任せて、保健所の職員はもうあんま何も考えてないんじゃないか、忙しくなったなって。もういい加減やめてほしいなぐらいじゃないですか。だって給料変わんないからね。いやなんでさ、医師がいるのに医師の判断より保健所の方がねなるのか。まあ日本医師会もちょっと初動でミスってんですよね、これはね。だから検査代1兆円よこせって言えばよかったんで、最初にね、全員やるぞと、我々は来た人全員あのフィルターかけずにやるからね、あの文科省と厚労省で協力して大学のやつ使わせろとかさ言えばいいんだよ。いや意味が分かんなきゃ見なきゃいいのにって見るですよね。危険ですよね。しかも4階にさ、コロナの疑いの患者を導き入れて検査するって言ってんだから、ダメなんで。だからもうね、ほんとね、10年前20年前の教科書の知識のまんまで治療してたらダメでしょそりゃ。原発と一緒よね、東京都の検査数が減ってるのはなんでかな。保健所にさせてるからダメなんで、もうコパス6800でさ1日1000件をできるんだよ。もう1台にも満たってないじゃん、277だって。午前中に検査に言及が、いやなんかちょっと岩田さんのねツイート見るとだんだん腹立つので。なんかこう見ないといけないじゃんそんなこと言われたら。うん、そうそう、 PP はね変えなくていいって言うんですよね。これやれって言ってんじゃないの、高校のやつ知らないけど、うん、岩田さんのやつね見るとそのみんな愉快になって見てる人いないんじゃないかと思うんですよね。なんか言ってること分かんないでしょ。ポエムでさ、で自分の宣伝ばっかりしてね、うわ週刊誌に載った俺すげえみたいな感じじゃないですか。で神戸がこんな大変な時なのにそんなようツイートする、まああるねと思いますよね。私もまあ午前中暇な時はツイートしますけど、本当に忙しいとツイートなんかできないからね。彼のツイートをミュートにしています。いやミュートにするとね 見えないからね。全く見えなくなるのもあれなんで、
誰かがいいと思ってリツイートしたのぐらいは見てるんですよ、私ね。うん、フォロー外した方がいい。フォロー外してもさ、なんか変なこと言ったら誰かリツイートして流れてくるでしょ。それ見るぐらいにしとかないとさ、あんなの全部見たら私カッとなっていちいち反論しちゃうからね。でも感染症専門医ってみんなあんなもんだよ、見ない方がいい。引き続き監視。いや監視偉いな、人間できてるな。監視だけで済まないもんね、私とか見たら、ね、つい口が出る手が出るみたいな感じでね、もう最初から見なきゃ。でミュートまでするとね、まあブロックはされてないので、菊間子とかあの早野龍吾とかね、結構ブロックされてる。いやブロックしてたら見ない、入らないんじゃないんでしたっけ、こっちにも入らないと思いました。私あの原発事故の時に散々ブロックしたからですね、あんまり変なのついてこないですね。フォローしないでリスト化して、いやもうそこまで追わなくていいんじゃない、追わないことをお勧めします。だって追っていいことないもんね。まあ世の中のバカいそのマヌケ一般がどう考えてるかっていうのを知るリトマ試験紙にはいいかもしれないけど、でもそんなのね、スマートニュースとか見てたら池田なんちゃらとかさ書いてるもんね、今だね。でも今日そういえばあのケント・ギルバードが安倍のこと批判してたねいやちょっとあれはびっくりしたけど、ってもうであとあの大したことないやつにリツイートが4万あっていいねが25万あったってこう報告してくれてた人がいて、でそのツイートを元にブログ書こうかと思ったらその元ツイートが消えちゃってですね。そうあのケントでしょ、そうだよね、本物じゃないのかねやっぱ。いやちょっとね、そのちょっとそれ気になったんだけどね。いや知らないんだよね、ちょっと見てみようかケント。今日の昼ぐらい、あれみんな見てないですか、私のとこリツイートで流れてきたけどな。いや確かにね、偽物じゃないかと私も思ったんだよね。あらギルバート、じゃあ W でやるか、 W してダメか。ね今日の日朝だったかな、私あの散歩しながらね、あそうそうそう、それそれケント・ギルバート、ありがとうございます。これ本物？偽物かこれ。27万フォロワーだから本物だよね、これですよこれ。いや、やっぱ本物か偽物かなとチェックなかったからね。ああそうね、米国大使館ね、ほんとひどいよね。でもね、変なウクライナ人、ああ知らないな。でもさ、なんかひどいじゃん、なんか全部行き当たりばったり。いや緊急事態宣言自体が間違ってるとは全然私は思いませんけど、それにしてもさ、いきなりドガンだもんね。こうしたらこうなるっていうのはなくてさ、なんかもう一番その無駄死にする人が一番増えるやり方ですもんねこれ。ケントのは憲法改正で緊急事態、実施条項を入れるまで持っていくための批判って誰かが書いてました。武漢のウイルス施設からの流出説がまた、もうさ言ってもしょうがないもんね、もうこう起きてるからさ、誰が犯人って犯人見つけてもさ何も解決しないじゃん。
本当に。まあでもね、とにかく保健所ね、飛ばさんとダメですよ。もう私ずっと言ってるんだけどな、これ。CNN でも冷静ですが言ってました。うん、もう世の中狂ってるからいいんだけど、でもなんか見届けたいよね。うん、しかしこれ、うちはね、家内がちょっと安全寄りだからな。産経と読売。ああ、そうなんだ。もう最後の砦が崩れたら無理っていうこと。疲弊、医師が疲弊するの。そうですよね。もう雨がっぱとかさ、っていうか、苦っ。しかも穴に縫わせるとかでしょ ?30 人ほど。30人ってさ、ちょっとあんた、いくつ作れるのと思うけどね。もう工場に頼むっていうか、でも、あれよね、政府が流通に入って、マスクで分かるように、政府が流通に入ってもかえってダメだから、増産体制敷いて余ったら政府が買い上げるぐらいの話にしとかんといかんよね。それでいいよね。まあ、行政検査なんですよ。だから無料でできる検査なわけ。あの、例えば腸管大腸性出血なんちゃらとかさ、あんなのとかあんまりほとんど起こらないやつは保健所が調べるようになってる。食中毒とか昔からね。でそれはそれでいいんですけど、ほとんど起きないし、どうでもいいから。でしかもそれでも保健所もともとやりたがらないのに、検査で。こんなでかいやつをさ、いきなり保健所にやれって もう装備は20年前から変わってないし、これであのフルの予算つけようと思ってわざとちんたらしてると私は思うんですけどね。これはもう国民を犠牲にしてさ、焼き太りしようと思ってるもんね。そうそう、雨がっぱもね、あんなことしたら雨がっぱ、いや昨日この間1着買ったんですけど、ダイソーで。私で中国からもね30着ぐらい買ったんだけど、自民の票はお年寄りだから、お年寄り守って、うん、若者が地方に散って、地方から叩かれやると。いやそんなことは何も考えてないと思うんだよね、日本もともとね。私日本の中で特にあれなのは、あのまず暗号を解読したことを認めなかったというのと、がん治療中、今月末に検査、 N95 マスク、いや N95 マスクはね、一応あのこの間医師会が20個を配布してくれたんですよ。だからあるのはあるんだよね。でも使ってないですけど、いやだから保健所縮小していいと思いますよ、私。だってもうこんなに民間があるわけだからさ、保健所利権を守ろうとするからおかしなことになってるんですよね。しかももともとさ、そんなに何千何万のことやったことないところがやらしたらさ、さミスもしますよ。そんな能力もないんだからさ。もうとにかくね、もう行政はその手配してほしいね。なんかほら病院作るとかさ、そんなの医者の力じゃ無理だから、あそこに仮設病棟作るとかね、そんなの口出してほしいけど、誰をするかとかさ、誰を検査を受けるか受けないかとかの判断をねしてほしくないですよ。だからあの発症してない限りウイルス撒き散らさないっていう大嘘を言って全然調べないでしょ、クラスターとかもね。もうね嫌になるよね。置いていたカルト集団がね、ありますよね。うん、私ね、あの原発事故が起きた時に、あ自民党政権だったらいろいろパッパッとやってやり方分かってるだろうなと思ってたけど、自民党政権じゃなくて本当によかったと思いますよ、私。病院ですれば大丈夫。いや病院で してもだから検体が出せないんですよね、あの検査のね。検査会社が受けないようになんかね、どっかからか圧力かかってるんで、民間の保健所が実務できるわけないです。その通り、できるわけないじゃんね。検体取り違いで臨場に会えなかった、ドクタードルフィンなんだっけ。布マスクってダメですか、ハンカチで作ってないよりいいんじゃないですか。私あの紙マスクの下にハンカチして、その使い捨てマスクは8個入りのハンガーに毎日1個ずつして順繰りに使おうと思ってますけどね。保健所赤痢発生で消毒、そうそうそういうの、そういうんですよ保健所ができる。
でね、あとはね、もうだからもうさ、これ私がお金持ちだったら、PCR の機械なんか300万か400万ぐらいのあれば、そこそこ何件、90件ぐらいできるらしいから、それを買って、そして頼んで、ラボを作ってですね、でその外側に韓国式のやつやってね、で受付を取って、遅くとも2日以内にはね、検査しますと、陽性と陰性を出すと。で、PCR の費用3万だって言ったってね、人来ると思うんだよね、私。どんなですか？もう今、頼んでもしてもらえないでしょ。まあ、熱ない人はしないと思いますけど、ファブリーズ。ああ、そう、いや、なんか4、5日で、最悪4、5日でもウイルスは消えるらしいんで、もうそれでいいじゃんね。マスク囲ってたやつはやばい。うちにも来たもんな、3550円。うちの近所は使い捨てマスクにカバーつけてみんな使ってます。原発事故のときも野党自民党が独自にデータ入手して、その結果を国民に出さなかった。そうそう、営業効果を出すイメージ。もうね、もう、梅毒と HIV の検査場。とにかく人が少なくて、そういうのに特化してほしいね。こんなに本当に人が多いやつは無理ですよ、そんなの保健所にさせて。そう、だからね、3万でね、自費ですぐ受けれますよと、ただし3万かかりますよって言われて、どんなですか、皆さん。熱が7度5分あって、保健所から断られてさ、で、旦那がなってたら自分は確かめてくれないって言うんだったら、行くと思いません？どんなですかね。無料じゃないとしたくないのかしら。新型コロナ遺伝子最短。受けるでしょ？受けると思うんだよね、7度5分でさ。全然わかんなくて、保健所にいくら電話してもダメだったらさ、3万払って白黒つけてくれるならさ、で、それで陽性って言っても、まあ、認めてはくれないと思うけど、ここで陽性が出たからもう一度調べてくれって言えばいいじゃんね。自制タイムの借り。いや、だからそんなもんでしょ、保健所って。いや、それでいいと思うんだよ、私は。悪くない。キャノンメディカル。いや、遺伝子検査。まあ、これでもいいと思うんですけど、これは多分結構前処理がいると思うんですよね。ピペットとかしないといけないじゃん。ほら、加熱とかさ、その辺が、大変なんだと思うんだよ。で、これいちいち並べないといけないでしょ。で、しかも多分なんかいろいろしないといけないから、いや、これでもいいと思うんですけど、コパス6800とか言ったらもう全自動だもんね。スピッツ入れるだけですよ。ね、行くよね、3万円でもね。だからさ、もう、やればいいんだよね。そう。ね、ホテルに直行して。12万。人でいりますよ。コパス6800の私のブログのやつ見てください。いやー、その味覚異常とかあの辺は出るからね。あ、これは違うよ。これは違う。これは違う。これはあれ代ですよ。部屋代。検査代は取ってない。あ、孫正義のやつ100万人とかいうやつでしょ。いや、自費でもいいと思うんだよな。これね、私2、3000万の金が、でも政府から潰されるかな。でもさ、ツイッターでこれやるぞって言って建設したしたらさ、ねえ、だって儲かるからね。一体3万で、大体、実費が1万もしないと思うんだよね。そうすると、1000にしたら1000万だからね。いや、違う。3万なら3000万か。あのね、ツイートおかしいですよ。部屋代だもん、だって。DPC って書いてあるでしょ、上に9600点って。だけど9万6000が1泊2日の ICU 代ですよ。抗体はダメだよね。抗体はあれは喜ぶのは、あれよ、岩田みたいな感染症専門医だけですよ。この集団で、5%の抗体検あのあれがあったと。で、東京は10%だとかね。屋久島は例えば0%だとかね、そうやって比較するのに意味がある、抗体検査。でも個人には何の意味もないからですね、そこをね、言ってほしいよね。
そうそうそう、今年冬はもういらないよ、オリンピックなしでこれはね、絶対結果はすぐ出るようになってんじゃないですか、もう東京都の医師会が動いてるから、で検体がいくつぐ出るかぐらいの計算は魔法じゃない限りできるからですね。で東京のことだから、まあ、一番日本の中で最新鋭いるからコパス8800がね 2,3 台はあると思うんで、1日1もう 今現在でも1万はね処理する能力あると思うんですよね。でも1万は取れないからね、うん、統計、そうそう統計調査ですよ抗体っていうのは。いやだから全額打ったあれはさ、おかしいって、もう12万っていうのは部屋のお金だからさ、あんないい加減なこと出したらいかんよね。俺は怒ってるんですけど、昨日大手配信者の人が配信で集まって専門家もいないのでああでもこうでもないって言いました。先生に出てほしかったですいや私も専門家とは言いませんけど、大体不勉強だからね。大手配信者の人が配信何ですか、 YouTube、でもさ、ここで隠蔽にあの東京都医師会が加わったらですよ、本当にもう医師会自体がさ焼き打ちあっちゃうからね。だから前ね、岩田はね抗体検査300万で調べるから誰かお金出してくんないかなみたいな話してたもんね。だから統計で論文書くにはものすごく私だって見てみたいぐらいですよ本当。でも本人に行く全然ないね。PCR の散布採取で なんで陰圧してたあ、そうか、陰圧だから大丈夫って書いてた。そう、そういえばね、だって中に医者がいるわけでしょ、陰圧なんでしょ、医者かわいそうじゃんね、取る人が。いくら N95 して N95 息できないからね。配信者のコロナ会議、何ですか配信者のコロナ会議って、なんだこのお茶、お茶爆50、臨床数、病床数、それ今そうでしょ。でももう医師会が47箇所に作ったらさ、1箇所で10人ずつしても470だからね。これ、晴海の跡地は駐車場、更地なので自衛隊テントで陽性の人のキャンプにするとか、いやいいと思うけど、それじゃああれだからね、ツイキャスの石川、いや知らないな、まあそれはいいんじゃないですか、みんなで集まって両方で1万人ぐらい。そうですか、いいよもう別にその人たちはそれでやっとけば、知らないけどさ、どんな人か、だから多分そこもそれ今まではそうで、日本医師会もその方針だったんでしょうけど、さすがにね臨床持っててもう開業医自体の方から文句出るし、もう医療崩壊してるじゃないですか。そしたらやっぱ増やすしかないってなって京都大学も行ってきたでしょ。感染手記を陰性なら4万、だからあれは12万でしょ、だから部屋代で、部屋代で、もしあの陽性だったらその分は感染症の方の会計から出るから無料っていうことでね、保険適用で4万でしょ。そしたら話はもう3万2000円の3かけでさ、3万6000円でしょ、野戦病院、屋外テントで1日50件、屋外にしなくちゃさ、陰圧にしたらダメだよね。外に出したらいかんっていうのは分かるけど、もともと外から歩いてきてる人なんだからさ、中の人守んないとね思いません？中で医者がさ中にいて取ってんのにさ、そこ陰圧にしたらいつまでも残ってんじゃん、換気しろって言われてるのにさ、逆だっちゅうのね、やることが思いません？もう、あ、築地の隣ね、でもあそこ屋外に着くのは大変だよ、雨とかさ、台風来たらどうすんのって話になるよね、思いませんか？台風来たら飛んじゃうよ、そんなテントなんか。で台風の最中に動かないといけないわけですからさ、大雨が降ってもさ、本当にやるんだね、あんなのね、ま、嘘かと思ったらさ、これはスチュワーデスが塗ってくれたなんちゃらですみたいな、
だから、あ、そうです、施設の中でしょ、だからこれじゃダメで、ウイルスが外に漏れないようにするため内部の気圧を低くする陰圧テントって書いてあるじゃないですか。だからここに医者がいてさ、ここにずっとウイルスを閉じ込めるわけでしょ。いや、ふざけんなと思うよねこれね。医療者守らんとさ、これは逆だよ逆。っていうかさ、しかもね、ものすごくチャッチー装備なんだよねこれがね、なんでさ、韓国式だって、韓国式のやつはもうだって外歩いてる人なんだから、今でもね、終わった後外は出るわけでしょ、その人陰圧にしてどうするのと思うよね、もう、うん、姫シュリップで。もうさ、誰が考えてもおかしいことばっかりしてるからですね。で、憲法改正が必要だっていうのはおかしいやろと。もう少しこれしたいけどできないじゃなくて、そう、これしろあれしろってみんな言ってるのに、それするのすごい渋って、で、したらしないかわからないような感じで憲法ができないかなとか、ふざけんなっていうね。いや、ヘパフィル、いや、外に出すならいいですよ、まだ。中陽圧にしてさ、医者守らないとね。スッドのツアーもって、そうね、いや、もうおかしいじゃんこれ。いや、絶対おかしいよな。お茶箱、もうずっと怒ってるますね私ね。いやー、これはかわいそうだわ。絶対ここにあった人が感染するよ、医者が。そうでしょ、屋内にテントでしょ、屋内にテントでも、しかも4階だったりしてさ、その間中ずーっとあれしてるのに、あの、健康な人の医師がいる場所を陰圧にしてさ、ウイルスをずっと中に閉じ込めとくってさ、もう発想がおかしいよね。おかしいんだよ、だからもう外歩いてるんだから、その人はさ、そうそう、このぐらいにしないとさ、映っちゃうよね。そう、素人でもおかしいと思うよね。その配信で、そのなんかツイキャスの1万人集まったっていうのも、もういいや、もう世界的な食糧危機もね、そうだよね、流通がうまくいかないからね。だからやっぱ田舎の人は強いですよ、こうなったら。ジャック、もういいよ、ジャックさつく、もうそんな能力ないから。いや、そうじゃなくて、あれですよ、だから、あの、検査だけだったら、キオスク式のさ、韓国がやってる危険者が中に入って、外歩かして屋外でやればいいんだよ。それかさ、あの、検査してる医師は自分でこのテントおかしいと思わないんでしょうか。だからもう、あの、感染症専門レベルだからね。おかしいじゃん、陰圧にしてさ、外歩いてる人が中に入った途端にウイルス閉じ込めますって、中に健康な医者がいるのにさ、おかしいよね。マスク作ったぐらいだもんね、せいぜいね。もうだからもうサラリーマン化してるんだもんね。でも日本の大使館ってさ、あの、現地の人しか向いてないもんね。日本のために仕事してますっていう人はもう皆無だと思うんだよね、私は現地語が喋れますみたいな感じの人が幅利かせててさ、日本人が頼ってもなんか知らんやん、あんた自分でやってねみたいな感じだもんね、だから国会議員が来た時になんか、日程をさ作るとかさ、そんなやつだよね。ああ、田舎の農家、外国人研修生が集まらないから野菜の出荷大変。そうね、医者がベネマバックスみたいなの入って被験者、そうそう、それでいいんだよね、それ陰圧でしょうね、感染者。でも陰圧にしたらさ、結局中にいる人も
中にいる健康な人を守らんといかんのじゃないの。そう思うな私。うん、ディズニーランドのチケット売り場とかもいいし、私は宝くじ売り場ね、あれいいと思う。ホンダなんか会社に入力ない、確かに外国にいると外務省だけ。そうでしょ、私ね一回だけね、なんかエジプトですごい困って大使館に行ったことあるんですよね、探して。もうすっごい冷たかったもんね。もうアラブ人が来たらものすごくホイホイするくせにさ、日本人が来たらもうお前何しに来たみたいな、一回のツーリストのくせにみたいな感じだよね。ヤクルトすごく売れているし、大勢の人が急激に乳酸菌を摂取し始める。ソニーが人工呼吸器あったね、うん、医療用ガム定人、うん、そう、院内感染するよね、あ閉じ込めたらね、出すしかないじゃんね。もうだってそれはないっていう人いないでしょ。ちょっと常識勘で考えればさ、もうなんで屋内で撮るのとさ、なんでテント陰圧化するのって逆でやってること、逆。ドライブスルーならまだしもさ、でもドライブスルーでもあんな格好は嫌だね。だからあれですよ、医師会にね、ああいう韓国式のやつがあって頼むと、これ中は陽圧にしてるからね絶対大丈夫って、それは行きますよ私もね。そうそう、パスポートなくしてたらい回しにしてあげる若い領事に、そうそう、そんなもんだよ、全然こっちの身に立ってないのね。私あれがいいと思うんですよね。例えば新型コロナのウイルスが仮に1個か2個体内に入ってもね、それは排除できると思うんですよね。そうじゃなくて、やっぱ濃厚接触って言ってるからには、ある程度のね、一定量、まあ人によって違うと思うんですけど、一定量を一時期に接種して、それが増殖しない限りは大丈夫だと思うんです。で、どこで増殖するかっていうと、多分インフルエンザと一緒で鼻の奥のね、上咽頭なんですよ。でもね、上咽頭っていうのは普通のうがいじゃ液が届かないとこなんだよね。だから鼻うがいをおすすめしてますと。で、私のブログに鼻うがいのあのボトルをね紹介してますので、ぜひ鼻うがいを あそこに売ってますけど、ドラッグストア、まだねみんな気づいてないからまだあると思いますよ。100人単位の院内感染を起こして、あ、まあ、さしょうがない、だって検査してくれないんだもん。そうよね、レベル低すぎるっちゃ。でもさ、もうみんながそうだったらしょうがないよね、排除できますよ。ノードありそう、うん、大使館に電話して担当の名前聞いても絶対に教えてくれません。まあいいけど、そうなのよ、鼻うがいしがなさい。お、ありますか。いや鼻うがいいいと思うんですよ。あのねボトルのやつね、なんだっけ、アマゾン売ってるかな、まあ、アマゾンも物来ないもんね。いや痛くないんですよ、あれはね、生理食塩水にすれば全然痛くない。だって鼻水がね、自分の鼻から出て痛いっすかみたいな感じでしょ。あの、おお、まだあるじゃない。じゃあちょっとここでリンクを貼らせていただきましょう。そう、浸透圧同じにすればいいの。だからね、中に入ってるんですけど、スティックみたいなのがね、まあまあ高いんですよ、まあ、30個で1000円ぐらいかな、ちょっと高いでしょ。だからね、私としてはね、あれよ、よし、じゃあちょっとね、あのリンクを貼らせていただきましょう。マイナス、これですよ、これね、生理食です。ああ臭いんだ、そうなんだ。あのね、私の一番のおすすめは今やってるんですけど、これね、重曹と炭酸、重炭酸ナトリウムと、食塩のミックスなんですよ。そうそう、その通りでね、それをね大体ね、2割ぐらい重曹
入れて、あと塩ね、食塩を入れて混ぜて、2.5 グラムの小さじ、小さじって何グラムかな、小さじ5グラムでしょ、その半分が 2.5 グラム、違うかな、とにかく 2.5 グラム用の、やつで計量してね、であとダイソーに売ってる、ちょっとプッて閉まるちっちゃいビニール袋、それにね入れるといいんですよ。2グラム、 2.5、 そうよね、小さじ5グラムですよ。その半分の 2.5 っていうのも多分ダイソーに行けば私買ったので、その 2.5 グラムで 2.5 でね測っていくとねいいですよ。1割重曹入れてね、そう、ぬるま湯で塩水、でもいちいち測るのめんどくさいから、なんかな、ダイソーにチャック式の袋があるでしょ、よくはほら覚醒剤で入ってるやつ、白いあのやつね、あれがいいですよ、あれおすすめですね。でだから 2.5 グラムの、小さじで分けていけば、即日回答、 PCR 検査の権利を限定してヤフクに出すと違法になってしまいます。それはヤフオクじゃいかんと思うな、いい値段つくでしょう、それはね。違法には医者がいれば、検体採だから検体採取の時とかに多分ね、医師の免許がないとなんちゃらかんちゃらって難癖つけてくると思うから、医者がいればいいんじゃないですかね。鼻うがいってどうやるんですか。いや私の今のリンク見てでしょ、自分も塩水でしか前、痛くなることもない。 PCR 検査先、覚醒剤の売ってるやつに入れるみたいなやつでね、売ってますからね、非食品用とは書いてあるけど、もうそんなの質はこっちゃないからですねダイソーでね80枚入り100円ぐらいですよ。まあやってください、リンクを見てね。自分でやるのは難しいから、この機械使うとチューッとやるといいですよね、はい、そうそう、ちっちゃいパケット、鼻うがいで花粉症も改善です。本当おすすめ。そう、まだ売ってるもんね、これね。いくつくらいあるんだろう、これ新型で効くっていう私が思うのに、まだ在庫があること自体が在庫ありだな。在庫状況、在庫ありですよ、これ。いや、ぜひね、この鼻うがい1100円、まあドラッグストアで買ってもこんなもんですから。で3ヶ月ごとに買えろって書いてあるけど、もう別にいいんじゃないの、そのまんまで。吸い込んだらダメだね、これ。そうです、やればできるかもしれませんけど、これはボトルをビューと押すだけだから吸わなくていいんですよね、白い粉食品を鼻から吸い込む。メルカリに検査キットとか流出するのでしょう。あれちょっとなんか後ろに手が回りそうだな。ジュースは掃除用じゃなくてお菓子用。うん、お菓子用でしょ、さすがに。掃除用でもいいとは思うけど、食べていいやつにしてください。一応、それは難しいな、むせちゃうな多分ね、素人はね。怖くて私もできんかった。アルコール消毒スプレーが大量に酒屋に売ってて、日産石良飛沫からフェイスシールド、シジミに何だっけねそうね、名前に記憶あるけど何の話したですかね。記憶あるな、シジミ、シジミ汁さんね、いやこれは怖いよね。私もそういえばノーニュークスに原稿依頼されて受けたな、受けたんだけど、どう書こうかなと思ってですね、今週末ぐらい書くかな。いや鼻うがい、このねボトルのやつ、サイナスリンスキットっていうやつは非常によくできててですね、私鼻うがいはもともと興味あってしたくて、いくつかこう押すやつのね、日本製のやつもあったんですけど、それダメなんだよね、それうまくいかなくて、格安というか格安という境、虚構新聞みたいな。医者用ガウン12社から法制支援の申し出、経済同友会。だってさ、もうアパレル業界も
アップアップなんだからさ、そういう本職に頼んでやれよと思うよね。全日空なんか素人のみたいなところじゃなくてね、これいいですよ。でも私でもできたもんね。あのね、何がいいかって言ったらサイナスリングス、ちょっと前にリンクをしたので、ちょっと戻れば多分私の発言の中にあれあると思うんだけど、もう一回ちょっとリンク貼っておきましょうか。しつこいけど、あのボトルのね下までねストローみたいなのが伸びてるんですよ。だからボトルをあの下にしたままで押すと上から出てくるんだよね、塩水が。でその角度をいろいろ調整すると、ちょうどジョイントに当たるところとか口から出せるところとかね、あの鼻の奥をこう、だいたい私 1,2,3,4 であの片側ずつやって、それで終わりなんですけど、でこれ量で増やす、あの流すパターンですかね。チューってやってやるといいと思うんですよね。 96% 塩化ナトリウム、 4% 重炭酸ナトリウムって書いてあるけど、私9対1ぐらいでいいんじゃないか、8対2ぐらいでいいんじゃないかと思うんですけどね。アルコールこんなに足りないなら灘の栄とかサントリーとかで無水エチル、いや作ってるじゃない、どっか売り出してるよね。 77% サイナスリンス、うん、塩なんかね 500g で80円とかでしょ。うん、いいでしょこれ。いやこれはおすすめなんだよね。しかもこの新型肺炎でみんな騒ぎになってて、あのダイソーのビニール手袋すらなくなる時期にですね、これがあるっていうのはねすごいですよ、うん、ちょっと前に歯医者さん、いや入れれば痛くないよ。だから 2.5g で10個はついてるけど、やっぱ高いからねこれ一個一個買うのは。だからぜひね 2.5 あの4対1で重曹と、食塩と、ちょっと書いておこうか、食塩対重曹を4対1ねにして、2.5g の計量スプーンで分法と、これでいいですよ。で、あのね、あとね、温度も大事ですよ。冷たいとやっぱ痛いもんね。あのぬるま湯です、いわゆる。その温度でやってください。いや、それは難しい。鼻から吸んで喉でね終わらせるって、それは結構吸っちゃうもんね。私無理だったね。そう、合わせて 2.5g。そうです、そう。2.5g、うん、2.2g ぐらいになるんでね。まあでも、その辺誤差なんですか。重曹入れると痛くないらしいですよ。なんか知らんけど、いろいろ見ると。いや、甘がっぽ買ったよ、私でもね。もう、かかりつけの人が来たらドライブスルーで甘がっぱでやるな。で、アルコールをね、またそれを、メルカリに出してるやつがいるんですけど、 77% のお酒、あれどうも違法みたいでですね、うん、そう、体液って同じ体液、溶液である。そう、鼻水が出る、塩水だけでも。でもね、なんか重曹入れるとなんかが良かったと思うんだよね。いや重曹は舐めたことないけど、なんか1対1でもいいとかね、いろいろあると思う。いやぜひねこれ買ってください。まだ在庫あるみたいですから。ちょっと待ってね、ちょっと待ってくださいね、ちょっと子供、あ、もういいや、もうそろそろ終わるね。はい、じゃあそのね、あのこのぜひサイナスリース、まあ明日にはないかもしれない。で今日あの頭を守るためにですね、シャワーキャップ買ってくれって頼んだら、もうシャワーキャップ今日買い占めになってて、ダイソーのやつが全部なくなってたらしくて、花柄のやつしかなかったんですよね。ビニールのやつがなくてね、誰が買ったんだろう。慣れたら自作、うん、
慣れるも何もね。だってまたダイソーのあのポリ袋のちっちゃいやつがなくなるのかな。勘弁してほしいな。うん、海水が、そうそう、海水はちょっと浸透圧違うんだよ。シャワーキャップでもアマゾンで買う気もしないもんな。アマゾンあんまり私好きじゃなくてね、配送せないかんからね。温度大事なんだよね、ほんとね。あのちゃんとしたやつでもね、ちょっと冷たいなんだって痛いですもんね。あの要はぬるま湯ですよ、いわゆるね。お風呂に入れるようなぬるま湯、ね、熱くてもダメだね。熱くても寒くてもダメ。でもまあ大体皆さんのご自宅は洗面所がね、あのお湯と水で調整できるところだと思いますので、まあ、そこをうまくやっていただいて、で作り置きはしない方がいいと思いますね。あの作り置きしたいって言ってペットボトルに入れてもかえって不潔ですからね。 0.9% だったかな確か。まあ、何してね、 2.5g のやつを入れると、あの計量スプーンで適当に測って使ってください。だからね、うん、そう思って私やってるんですよ。外歩いてさ、でも患者さんに回るし、いつどこでもらうかわからんから、鼻のとこ流せばさ、そこについてて今増殖しようとしてたとこが、あの外に出せるでしょ。綺麗になるじゃないですか。それ全くゼロにはならないけど、もうそう信じてやってる。信じるものを救われる。でもね、うちのね、あの家内と娘に言ってもね、これしないもんね。いやいや、そんな気持ち悪い。舐めた味でわかる。私はそうしてますね。 2.5g もうあらかじめ作って、40も50も作ってますけどね。40、50作ってさ、全部で、50円もしないからですね。いや、ぜひね、続けるといいと思います。外だ、私職場と自宅と2箇所に置いていますもんね。だ、皆さんももし仕事があるんだったら、職場と自宅と2箇所がいいと思います。特に職場がどっちもいるよね。職場に着いてからもいるし、うん、まあぜひこれでみんなでですね、根拠ないわけではないかな、これ、うん、女性には見た目、いや、トイレですりゃいいじゃんね。どんぐらいの頻度、私はだから外から中に入った時はしてますよ。だからいい、朝通勤で、まあ、歩くのであんまりいいんですけど、あの山の中をね。だけど、まあ、朝着いた時と夜こっちに帰ってきた時だから、朝職場とこっち側に置いてあるんですよね。まあそこはもう皆さんご自由に、その決まりはないからですね。私はそうしてるっていうだけ。キャップはメディカルサージカルフードヘルメット。ああ、やる人はやってんな。いや、サイナスリンスでやってください。サイナスリンスの中にそれを入れるとちょうどいいよということですね。はい、私のは全部サイナスリンスで。洗面器でやるところはちょっとハードル高いので、私には無理なので。はい、58分になります。じゃあ本日はこれで終了させていただきます。ご清聴いただきありがとうございました。